スノーマン・メグロレン、第15回タマ映画賞、最優秀新進男優賞、見る者を虜にした。スノーマンのメグロハスが、第15回タマ映画賞、で最優秀新進男優賞を受賞した。私の幸せな結婚、月の満ち欠けに出演、キャラクターを花がある演技でスクリーンに焼き付けて見る者を虜にし、ミオへの思いの移ろいを繊細な感情表現で演じ切った、と評価され、受賞した。なお、最優秀男優賞は佐藤浩市と鈴木亮平。最優秀女優賞には菊池凛子と黒木華。最優秀新進女優賞は山田杏奈と高石あかり。目黒が受賞した最優秀新進男優賞には奥平大賢も受賞している。同賞は、毎年秋に開催する、市民が作る映画ファンの祭典。前年10月から当年9月に一般劇場で公開される作品及び監督、キャストスタッフを対象に、市民ボランティアの実行委員が選考している。